ブンブン。ハロー YouTube。どうもマサルです。今回はライカのスマートフォンが発売されることが明らかになりましたのでご紹介したいと思います。今画面に表示したのがその公式ページとなります。このライカのスマートフォンは今回ソフトバンクから発売されることになりましたので、こちらのページにつきましてもソフトバンクの商品紹介ページの方に掲載されています。今回発売されるモデル名としましては、ライツフォン1というモデルになっています。もともとライカというのは、もともとの会社名がライツという名称でしたので、その以前の会社名の名前を持ったスマートフォンとなっています。デザインにつきましてはこんな感じ。前面は普通ですが、特徴的なのがやはりカメラ部分で、大きな円の中にカメラが搭載されています。カラーラインナップとしましては1色だけで、ライカ、シルバーというカラーになっています。また本体側面につきましてもカメラのようなフラットなデザインとなっていて、とにかくここ最近発売されるスマートフォンの中では特にデザインにこだわった端末となっています。そしてライカのスマートフォンですので、なんといってもカメラ性能は高く、1インチとスマホ向けのセンサーとしては大型のセンサーを採用し、色表現につきましても自然な表現ができるとなっています。細かいスペックは後ほどご紹介しますが、基本的にカメラセンサーは1つだけ搭載されており、1インチのセンサーで、画素数としましては2020万画素となっています。レンズにつきましては F1.9 と比較的明るいレンズを採用し、画角につきましても 19mm ということで広角のレンズとなっています。またカメラにつきましては少し面白いモードが用意されており、モノクロームモードといって、ライカはモノクロ専用のカメラなども販売していますが、そういった雰囲気をスマホでも味わうことができるモードも用意されています。また標準で付属するアクセサリー関係もかなりこだわったものがついており、背面のカバーだったり、そしてレンズキャップも付属しています。このレンズキャップはマグネット式になっていて、実際に取り付けた際にちゃんとロゴがまっすぐに向くように内蔵されているマグネットの位置なども調整されています。気になるこのライカのスマートフォン、ライツフォン1のスペックとしましてはこんな感じ。サイズにつきましては、幅が 74mm、縦が 162mm、厚さが 9.5mm、重さは 212g と、デザインにこだわったモデルでキャリー、かなり重ための端末となっています。OS につきましては Android 11、CPU は Qualcomm の Snapdragon 880 5G、 当然 5G のネットワークにも対応となっています。メモリ周りにつきましては、RAM の方が 12GB、ROM が 256GB、 外部ストレージとしてマイクロ SD カードスロットも搭載されています。ディスプレイ周りにつきましては、サイズが 6.6 インチ、プロ映像 OLED となっており、液晶ではなく有機 EL ディスプレイとなっています。解像度につきましては 2730×1260 ドット、カメラにつきましては、メインカメラが2020万画素、サブカメラが1260万画素、最大動画記録サイズにつきましては 4K となっています。国内でのサービスにつきましては、フルセグやワンセグには非対応となっています。防水には対応していますが、特に対衝撃性能などは疑われていません。Wi-Fi につきましては、802.11abgnac、そしてAX まで対応となっています。Bluetooth はバージョン 5.2 に対応。あと、お財布携帯には対応となっています。生体認証としましても、指紋認証、顔認証、両方に対応となっています。以上が今回、ライカブランドで販売されます、ライツフォン1のスペックとなります。もうこのスペック、ざっと見ていただくとわかる通り、基本的にシャープのアコス R6 と全く同じスペックになっています。ディスプレイサイズも同じですし、カメラの仕様も同じになっています。なおカメラ、メインカメラとサブカメラという記載がありますので、デュアルレンズカメラのように思うかもしれませんが、このサブカメラというのはインカメラのことを指していますので、基本的にカメラはシャープのアコス R6 と同じくシングルレンズと考えていいかと思います。ですので、ベースモデルがアコス R6 ということですので、ちゃんとお財布携帯にも対応していますし、防水にも対応となっていますので、まだ価格は公式サイトの方に掲載されていないものの、
おそらくかなり高額な商品にはなるかと思いますが、一応ちゃんと防水には対応となっていますので、水がかかって壊れてしまうという心配はなさそうです。とにかくデザインもとても良く、写真は小さいので少し見えづらいかもしれませんが、側面のデザインなどもフラットで高級感のあるデザインとなっています。詳細な価格につきましては今後発表されるものと思いますが、発売日につきましては2021年7月以降となっていますので、実際に発売されるのは夏になってからということになるかと思います。それよりも1ヶ月近く早くシャープのアコス R6 の方が発売されますので、さすがに7月以降までは待てないという方はもうシャープのアコス R6 の方を買ってしまってもいいかと思います。特に価格につきましてはスペックは同じでもシャープのアコス R6 の方がかなり安い価格になるかと思いますので、特にライカブランドにこだわる必要がないという方の場合は普通にアコス R6 の方を買われた方がいいように思います。ということで今回はライカブランドのスマートフォンライトソン1がソフトバンクから発売されることが明らかになりましたのでご紹介しました。まさかこのタイミングでライカのスマートフォンが発表されると誰も予想していなかったと思いますので、今回の発表意外な発表だったかと思います。ベースモデルはシャープのアコス R6 ということで、スペック的なところにつきましては特別何か目新しいところがあるというわけではありませんが、やはりソフトウェア面、特に写真や動画の仕上がり関係はライカのチューニングが入っているものと思いますので、とにかくライカのカメラで撮影したような雰囲気の写真だったり動画などが好きという方の場合はこのライトソン1購入を検討してみるのもいいかと思います。また今後も何か新製品の情報などありましたら改めて別の動画でご紹介したいと思います。今回は以上です。グッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。